さあ始めようぜ。どれ本気で行くか。 Get ready! It's on! よっしゃ、見ておる。ほれほれ、これでどうだ。さて、これでどうだ。どうじゃ、今のはやばかったさ。やった、さて、俺に力を貸してくれ。何が、すまない、痛い、くそ、やるじゃねえか、こういうのもあるんだ。容赦はせぬ、覚悟しろ。この力はまだ慣れてねえんだ。でも行くしかねえよな。天差残月、これが俺の挽回だ。すべてをぶつける。もらった、よし、一気にすべてをぶつける。悪いが、ここは倒産。さあ構えろ、行くぞ。純真たるゆえん、見せてやろう。俺はゴールデンまだ、まだまだ行く、まだ終わらせねえ、一気に行く。あんたやるな。どうなったか知らんぞ。見えるならの話じゃがな。集中しろ、絶対に勝てる。ついてこいよ。この一撃で行くぜ、おっさん。今だ。おい、さあ参りましょう。行きましょう。まさかのこれ兄弟対決。うん、はいはい。
行くぞ。この戦いに情けなど必要はない。さあ兄弟展開行きましょう。ガチだ。なかなかこのうえーすげえ床が床がこれ床がなくなった。これ大丈夫ですか。怒られないですか。怒られるよこれ。怒られるよ。おあやばい。よし、ぜひ冷圧を出していただきたい。これね、これね、当然バンパイもあって、今俺千本桜使ってるじゃないですか。これをね、実験にこう変えることもできるわけです。一番上のキャラクターの名前の隣にあるゲージが、はい、あの覚醒ゲージになってますので、はい、あれが溜まったらチャンスかもしれないです。あ、むずい。いい様、高い、はい、位置が高い。来ました。バウンカー、かっこいいな。千本桜加減し、やばい。みんな真似してるやつだ。これやりたくなるやつ。やりたくなるやつですね。うわ、兄さん怒る。あ、怒る。やばい。千景千本桜加減し、かっこいいな。これをもうやばい予感しかしない。いられるか。すごい削りましたね。やったね。すごいな。さあ、残機が4削れたので残りが5になってます。エボリューションがルキアのエボリューションができるよ。できますね。きた。袖の白雪、兄弟喧嘩最終章。最終章。どっちが長男どっちが長女。いや、それは決まってると思ってます。それは決まってる。相続をかけた。相続なんですか。あの土地は私のよ。お前には渡さぬ。あの絵は兄がもらう。口利けの兄弟喧嘩恐ろしいな。ガードうまいな。いやいや、ガードばっかしててもガードブレイクされてしまう。やばい。あ、やばい。やばい。あ、くそ。よし。染めの舞。きた。突き白。かっこいいな。残念だったな。氷漬けに氷漬け。よー。やっぱここでまた戻された。今5対5ですからね、残機ね。近づかせたくない白夜にルキアがしっかりね近づいてきますね。こうルキアの方も黄色いゲージ冷圧ですよね。はい、あれ溜まってますよね。溜まってるので、ぜひ杉山さんが冷圧技を冷圧技をしてほしい。冷圧技ダメだ。ちょっと手を抜くと、手を抜くとじゃない、あのガードを解除すると恐ろしいことになる。ああ、そっか、難しい。そのね、森田さんが今完全に喋らず阻まれてる。させるか、させるか。その隙を与えない感じでずっとコンボ決めてますよね。さと、ほら兄様が言ってるから。詰められてんな。うわ、遠距離、遠距離強い、遠距離強い、遠距離強い。フォース近づかせない。兄様強すぎる。近づく、ゲロ。強すぎる。兄様近づくな、ゲロ。ゲロ。ね、覚醒してっていうのもありだけども、こまめにじゃないんですけど、ひたすら通常技で削っていくのも一つの戦い方ですね。あるんですよ。通常技を使うと、あの黄色の冷圧が溜まっていくので、あ、どんどん攻撃を重ねていくこ、はい、とも必要かなと思います。あ、なんてこと。お、兄様の遠距離攻撃が強い。来た。次の一撃で幕だ。やばい。飛ぶ兄さん。やばいやばいやばい。やった。やった。すっごい削られた。すごい飛んだ。わあ、強っ。やったね。兄様、強すぎます。兄の勝ちだ。折笠文子。まさかの101銀対黒崎一郎。いい戦いですよね。どうなることやらな、はい、
さと終わらせようか。さあ始めようぜ。揺れ方も来た。さあ。さあ。会社前で。おお。つまじょ。めっちゃつまじょ。なんか今気持ち悪い動きをしてましたけど大丈夫ですか。ええ。すすすってなった。あ。おお。おお。強い強い。いやめっちゃ強い。強い。マスターさん。あなるほど。もうコンボいきなり組み始めましたね。もう。で、これでなんか近づくにはあれですよね。いいですね、いいですね、いいですよ、いいですよ。素晴らしい。負けてない。いいですよ。そうなんです。いちごあれですからね、少し刀が長いですから、はい、そうですね、刀、はい、ですね。あっちが真相で伸ばさない限りはいけますからね。伸びます、すっごい伸びます。うわー怖いよ。すっごい伸ばしたい。うわー怖いよじゃないんですよ。リーチ長、頼みますよ。小さいゲージがですね、溜まっていけば、それがいっぱい溜まれば挽回できますからね。すぐ遊んでたもんええねんけど。いいですよ。いいでも。追撃。おい。すごい。三減らしました。素晴らしい。よしよしよし。ちょっと待って。今一丸銀が受けると覚醒のゲージも溜まっていくので。はい。ね、これで。さあ銀が銀エボリューションです。できますね。両足ですよ両足。そうです。松沢は、ね、木に挽回をさせないようにする。っこっちもできるようになりましたね。あおっと同時同時同時どうなるのこれは。これが俺の挽回だ。あ来た。あれ来た。これで来る。挽回神死にの槍。さてお手並み拝見と行こうか。まさかの挽回状態同士の戦いが同時刻に起こり始めました。この一戦いやいいな。よしすごい伸びた。急な急なこの遠距離になりましたから、でも相変わらずあの寄っていく感じはまさかちょっと変わる。どうしても、なんでこんな気持ち悪い動きになっちゃうの。ああいうふうな攻め方するんですね。ちょっと待ってください。もっといい感じ、いい感じ。一丸銀ってもっとスマートでしたよね。いいですよ。 A ボタンを長押しでダッシュができます。 A ボタン長押し、いいですね。そうです。 A ボタン長押し、 A ボタン長押しダッシュ、ちょっと待って、詰めてそこから瞬法で裏側に回れるとチャンスがあるんですよね。出た、出ました。刻みの刻みステップ。刻みステップ来ましたね。じりじり寄ってくる。すごい飛ばされた。あれちょっとやめてほしいですね。ごめんなさい、もっとうまく、ね、ちょっと待ってね、もっと彼はスマートなはずなんですよね。うん、スマートなはずで自分のようです。こんな解釈違いがきっとね、来ちゃった。にじり寄りの銀にしてますよ。解釈ちょっと待って、これはまたベストバーブ。先生、あのにじり寄りどうですか。気持ち悪い。気持ち悪い。あっと、そういう風に言っておきながら、よし、ポイント取りましたな。よし、すっごい伸びるよ。来た。星ぬかさんといてな。うわぁ。避けたいな。よっしゃー。やばい、これで逆転。残機いちごが5で、そして銀が6ということで、おっと、いちごが銀もやりました。来た。うわここもね。うわすごい。よし、一気に。さすがです。観客がでかいな、これが。一気に、一気に行くぜ。ありがとうございます。ありがとうございます。日本の体力ゲージがもう、もういい。あさあ、残りわずか。本当だ、大変すぎる。わずかに、わずかに。おあー、ここでいくか。あーなんかこの一撃で。おっと、ここでいく。おっさんって言われた。おっさん出てきました、まさかのゲスト登場。よかった。うわあ、なるほど、すごい。最後まして準々決勝。はい、準決勝。いちご対白夜ということで、まさかの俺はいちごじゃないという。
公園にしました。イチゴに倒されるかもしれないよ。いや、あなた兄様に倒されるいやいやいや、あ、兄様公園に散歩に行きました。これもソウルソサイティを守るため兄様毎回これ言うですね。ソウルソサイティを守るために公園に来てますから。どんな戦いでもソウルソサイティのためっていう。これ自分と戦うのってやだな。建前が必要。いきなり今のはやばかったぜ。そう、この浮いてからの移動がうまくできなかったな。難しいね。なんか移動でね、ちょっとあれですよね、慣れたらなんかきっと。ずるいよ兄さん。ちょっとね。最初の方が。もうなんだろう、自分相手だから余計にこう遠慮なく切れるっていうのあるな。ああ、そういう感覚なんですね。あべ、吹っ飛ばされてる。いろんな人数。おお。でもすごいガードが。得意な距離感に。ならば中に入ってこられた。ああ、おっとやばい。おやばい、おバンカイ、あー、うわー、怖い。これが俺のバンカイだ。やった、マジか。ここで長押しを。覚えていないようだなさっさっさ、陸上コーロー、コン技が発動しました。陸上コーローです。陸上コーロー、よし。おー、さあフィールドが変わりました。おー、さあ白夜は覚醒を残してますね。本当だ、やば。負けられんだ、こっちだ。いや、やべえ、4も切れた。おー、すごい挽回。切羽詰まって挽回。千本桜影よし。モンタさんは冷圧技のゲージが溜まってるのでどうすればいいですか？LT を押して、Y を押していただければ。考えてる隙にやらず。気持ちいい。後ろから来るよ。気持ちいい。前ダッシュを使って。うまい。おお、すごい。今のコンボから冷圧技につなげました。白夜も千本桜影よし。塵となって消えうせる。よし、削ったぞ。逆転。わ。遠距離。強い。兄様強えぞ。強い。さあ、懐に入った。お、やば、やばいやばい。この距離感がダメなんだよ。この距離はダメ。離れた。お、あ、やば。回路の落ちたな。あ。お。あ。リバースゲージを使ってイチゴが、やば。あの仮面をかぶりましたね。マジか。あ、やば、早えな。近づくとイチゴが強いですね。近づいてからの攻撃が早い。今原作再現をしてるという。うわ、技同士がぶつかるとカキーンと音するね。近づけさせない兄さん。そうなんですよ。夜でない、イチゴが残りわずかですね。体力が少なくなってしまってね。やば、やばな、やばばば。長押し、長押し、いったか。お、まだか、とどめといこう。まだか、とどめ。中継、これは来た。おー、来た。ジェットキニーさん来るよ。
もうダメかもしれん。すごい。よっしゃ。何も言わんのかい。決勝戦ということで、はい、原作者対主役。さあこれはどうなんでしょう。僕は忖度をするべきなんでしょう。この今後の生活がかかっている一戦になってまいりました。出番が変わる。やばい、先生夜市なんですね。そうですね。この後の出番いる？やめて。嘘でしょ。だが切る。原作者を切る。早い。早い。やめよ。早い。先生絶対やり込んできてる。やっぱり鬼ごとがまずいのか。なるほど。やば、入られるんだ。早い。早い。やば。技の入りがすごいですね。っていうかね、思うんだけど、あれだと思う。夜市って自分で決めたからそれで練習してるじゃん。そうなんだ。そう、だって今日この場で練習した俺とは違うんだよ。原作者卑怯だぞ。森田さんもね、だいぶここまでの戦いで戦線を積んでますから、もうある意味これ鬼ごとやってますから、二人でね。ああ入られるんだ。瞬歩使って裏を取る。入られる。あれで入られるんだ。瞬歩で回り詰めると、うん、夜市らしい。夜市がすげえ早い。早いな。範囲攻撃も結構隙があるから、タイミング合わせるからかっこいいな演出が。これはさあ構えろ。おお、成功しましたね。やべえ、先にやられたな。コンボが入っていく。あー、クソ、追撃が来る。あー、入った。入った。うわー、なにこれ。かっこいい。かっけ。もはや文豪は無益のようだ。下がれ、挽回。ステピンさんは挽回。ちれ、千本桜影よし。戦型千本桜影よし。これを受けてなお立っていられるか。よし。すごいいい戦い。さあこの原作者に容赦をしない主人公、明日のことなんかどうでもいい。今があればいい。今勝つぞ、久保タイトに。見せてやろう。見えるならの話じゃがな。見えてるよ。やばい。うわ、やべ、やば。一回コンボ組まれると、あ、マジか。基本技が入りました。あ、やば。やった。気をつけろよ。この技はまだ。やばい。あー、やっべ。あ、やばいやばい。さあ一気に夜市のターンが。やばい。じゃちょっと待って、すごいやばいこれ。やばい。ダメだ。入った。全然避けらんない。本技が。ちょっと待って待って待って。入った。原作者には勝てんのか。あー、強い。すごい。強い。すごい。一気でしたね。